こんにちは、りんちゃんパパの究極グルメです。今日はこちら、鶏のレバー、これを使ってめちゃくちゃ美味しいね、ご飯に合う鶏レバー料理ご紹介させていただきたいと思います。僕もね、鶏レバーってずっと食べれなかったんです、豚も牛も。ですが自分でもね、苦手な人でも食べれるように美味しくね、作っていきたいと思います。それでは調理スタート。まずはね、ここにちょっと臭み抜きのためにね、牛乳をかけていきます。はい、このように牛乳をかけました。これでね、30分ぐらい牛乳でマリネすることによって、レバー特有の臭みが抜けますので、これをやることがまずはポイントになります。バターをひきます。バターもしくはマーガリン大さじ約1。レバーを入れていきます。レバーは先ほどの牛乳をしっかり、ね、水気を拭き取ってください。まだ味付けはしていません。で、ここでレバーね、跳ねやすいので蓋をして中火で炒めていきます。 IH でいう6ぐらいですね、6か7ぐらい。そうしましたら、ここにお酒を大さじ2、みりん大さじ1、みりん風調味料で結構です。で、これで最後に中火で焼いていきます。酒とみりんを入れてからですね、約3分ぐらい中火で炒めたものがこちらになります。よくこれを絡ましていきます。で、牛乳でマリネしたものと、あとはお酒でね、臭みを抜いていきます。で、ここで味付け、ポン酢使っていきます。ポン酢を大さじ2、そしてこれをさらにね、中火にしてソースが煮詰まるまで絡めていきます。ソースが煮詰まるまで中火でさらに2、3分ですね。はい、いい感じの照りが出ました。これで火を止めて完成になります。いただきます。鶏レバー、うまっ。